はい、深淵OJをご覧の皆さん、こんにちは、シンです。今日最初の動画ですね。今日ですね、 SK48 のキスだって左利きを今日は買ってきました。はい、今回はね、予約してなかったのでね、僕タイプ C をね、ちょっと買ってきました。今日はチュリちゃんとユリアが映ってるので、まあ好きです。あとですね、もう一つあるんですけど、5000と3000のこの、あの曲一番欲しいんですよ。はい、なんで欲しいかって言いますと、もう僕が大好きな SKE の曲の青空片思いとか、ごめんねサマーとかいろいろ入ってるんで欲しいんですよ、それが。でも値段が高くて今買えないんですよ、本当に。 CD だけの方が安いんですけど、厳しいかなと思いまして、こちらのキスだって左利きを買ってきました。で、生写真が中西ゆかちゃんです。はい、では開けていきたいと思います。まあでも本当はね、 SKE の握手会も行きたいんですけども、まあ行けないと思います、きっと。多分ね、そのSKE の握手会にちょっと学校の行事があるかもしれないのと、お金に心配があるのもあるので、ちょっと。でも CD だけは欲しかったので、CD を買ってきました。では、まあ、もう開封しています。はい。チュリ可愛いです。中はこうなってます。まあ、剣さんはちょっと買わないと言ってましたけど、僕はまあ買いました。で、お、ジュリナです。で、これが、お、キスだって左利きの握手券です。はい。これは、SKE のリクエストアワーですね。まあ、ちょっと、シリアルナンバーは見せれません。はい、皆さんも、もしも、ま、買いたい場合は買ってみてください。はい、ということで、今日最初の動画ですね。SK48、キスだって左利き開封動画でした。以上、深淵OJ の名越でした。ありがとうございました。